はい、チャトチャックウィークエンドマーケットに来ました。さっきちょっと別のところ行ってたんですけどね、プラチウム、プラチウムちょっと読み方が分からないけど、そういうところ行ってましたね。今2022年2月の6日日曜日の14時44分です。ああ久しぶりに来たな。じゃあ行きますか。うん、そう、ジーンズを買いに来たんですけど、さっき私行ってたお店ね、前のところが実はね、なんか問屋さん街みたいになってて、あそこ自体はなんかバラ売りしてるようなところです。もうここだな、ここここ。めぼしいお店を何か所か見つけて、ジーンズが山積みでしょ。ちょっと私ね、今のちょっともうちょっと青いやつが好きなの。おー、ここもちょっと、うん、深いですね、色がね。女性ものかな。もうここで 100% 揃います。あとなんかね、ここ古着の可能性もあるので、そしてみんななぜかここで、よく本当みんなここ大好きだね。なぜかここでご飯を食べる。200バーツ。でもこれ、女の子ではないかな。女の子だ。こっち男？ちょっとダボンってしてる。はい。頑張ってね。穴開いております。なんかコロナの時あんまり音楽なんかかかってなかった気がするけど、女性ものかな。
しい病気の時期来ると。はい、いらっしゃい。のコーナー、なんかパンタロンみたいなやつ。値段書いてないよな、おじさん。値段書いてないよ。外に出てきてしまう。対面から中に持ちたかった。あ、一番奥行く。これ250バーツ、インチで。してます。あとで来ますか。ここの道路に面して。なんか男女の区別がない。やっぱいっぱいあるな。さすがチャットチャックだな。いくらだ。値段が。値段が。入ってるな。これは女の子っぽい。あ、でもなんか一緒になってる。柔らかいです。こっち側にある。
ここが入ってきたところ、どこから行った？真ん中通ってないか。安いかも。ああ。うん。じゃあとりあえずちょっと一回切って買ってきます。はい、このね今見えてるね60の2のところの6番の、うん、セクション6です。ここのお店で買いました。ちょっといいやつをね3足で1000バーツに値切って買いました。うん、あの人はとっても親切で英語が話せるからいいですね。なんかね、水泳の時によくバスタオルを巻いて、そしてパン、水着履いたりするじゃないですか。あれをね、ここのお店の人持ってて、それで私全部ね、今試着して、それで選びました。表に出てるのはね、250とか安いんだけどね、結構品質のいいのはね、850とかね、結構売ってて、このお店いい。うん、困ったら方向に行きます。でも私3足だったからもう相当大丈夫です。ちょっと荷物になるけど先に買ってしまうとまあいいか。じゃあ他のところも見ますか。今日日曜日なのでうん人多いでしょうね。みんな暑いけど外出てるし、あ、私も久しぶりに来るな、シャトチャック。見てるだけで楽しいですね。こっち来て初めてズボン、パン使いましたね。今まで極力荷物にならないように少量で生きていたんですけどね。ミニマリストではないけど移動することがあるので可能性として、それで物を極力少なくしてたんです。あとで中も入るから。他の動画でねもうここ上げてるからね、まあ被らないようにしたいと思います。あ、アイス食べた。暑いな。
扇風機ガンガンに効かせてくれてたけど、やっぱ暑いですね。そう、バッグももうちょっとね、MBK で買っちゃったので、本当はここに来て買いたかったけど。あ、なんかおしゃれな、あれなんか前と違ってもっと可愛いのが増えた。ちょっとお散歩してるからね、本当にズボン必須。今まで頑張って洗濯してたし、私上の方の上着の方もね、4着しか持ってなくて、それを着回してますね。まあタイは幸いなことに暑いからもうすぐ乾くので問題ないんですけど、心もとないです。で、基本ポッケがあるやつじゃないと、あの携帯をね、動画撮りながらなので携帯を入れるポッケがないとダメなんですね。あら、スカート、ハーフパンツ。ここ前カバン屋さんだったんだけど、女性もののジーンズになってる。あれ男性かな。ここ、あ、ここここ。ここにね、可愛いカバンがいっぱい売ってて、でもね、弱い。弱いんだこれ。1ヶ月で切れるから、100バーツであったとしても1年間に1200バーツかかる。弱い。まあ私がね、すごい荷物を持ち歩いてるからなんだけど、常にパソコン持ち歩いてるし、携帯2個あるし、ジンバル入れて、三脚入れて、水入れて、その他もろもろ入れて、だいたい私5キロぐらいの荷物を抱えながら毎日歩いてます。絨毯ももういらなくなったな。近所でござ買ったからな。そしてこれクソ安いな。こんなに安いんだ。私のござ200バーツに私のござの方が高いぞ。なぜ。こっちが安すぎるのか。どの辺だったかな。なんか昨日もなんか、フレット等で見たぞ。こっちに行きたいけどなんか詰まってる。置いてくる。熱い、荷物が多い、そして汗が滴ってる。すごいどんぶり発見。こっち側だったかな。なんか陶器のお店が前あったけど、どこかわからなくなってしまった。前なんか来た時、前回来た時休みだったと思うんですよね。でも確かこの辺だったような気が。あんまり期待させといて見つからなかったら悪いけど。違うな。でもお皿売ってるしな。この辺っぽいんだけど、このお店おしゃれだよね。昨日のクレット島みたいな感じ。
ここもなんかセンスがある。違うな。何の音？さっきの人、女の人の格好してたけど、声が男の人だ。ないな。なんかこんな、もっと広、あ、かわいい。そうさ。あれ？このお店なかったけど、初めて見るけど、これ750バーツ、これ150バーツ、ゾウさんのお店を発見しました。ちょっと反対だな。あ、ここだ、あった。見つけた。ここ、ここ、ここ、ここ。このね、これ。前聞いたね、確かね、500バーツか600バーツなのかな。あの、大きなゾウさんのね、茶器。ここにもゾウさんがいて。こっちの方が金ピカでかっこいいけど。これ、ただの置物ですよね。ちょっとね、荷物が入りにくいんだけど。これもそうだ。すごいぞ。あそこのでかいのをちょっと取っていく。これ500バーツ。これでもなんだ。ただの数。これ1000バーツもする。今年は多分日本帰れないけど、帰るときにお土産が、ね、あ、これもゾウ、これゾウゾウ、これ、うん、あ、これね。どこで見たかな、ヤワラートかな、このお魚の形をした器でお魚を食べていた人たちのこんなところで買ってるな。でね、私がさっき言ってたのはこのお店、これ番号、名前なんだろう、 P&A、 これかな、クラウンフィッシュっていうのかな、このお店の名前ちょっと覚えてもらう。セクション17の創意球の2。まあ、こういうのも可愛いんだけどね。ここにしか売ってない。ここでしか見たことがないんだけど。これ、ゾウさんの風鈴。めちゃくちゃ可愛いでしょ。多分これもゾウ。いい音ですよ。これ値段いくら？はい、かな。あ、これか。180バーツでした。うん。いい音。これ日本のと同じような音がする。
そしてゾウさんかわいい。お土産に。あそこにもゾウがいる。これもゾウ。ここにいっぱいあった。パンダもある。そう、この象の風鈴ここしかなくて。コースター。と一緒かな。うん、いいでしょう。店員さんがなんかおしゃべりばっかり売る気がないところがまたいいです。じっくり見るとなんか話しかけられたんで見にくいけど、ね。これもそうだ。すごいぞ。あ、全部そうだ。うん。そうの風鈴の店。やっと見つけた。困ったら私この YouTube 動画を見れば場所はわかる。なぜか対面にあるんです。よいしょ。じゃあ、こっちだ。生演奏だ。中国以来久々に見たぞ。生演奏で募金箱を持って、貯金箱を持って。中国はね、こんなところじゃなくて、ね、地下鉄の中に入ってくるから。運営タイムのピッチャレッドブルのピーチャー。リアル、リアルだ、そうだ。これなんか昨日のプレッドとっぽい感じだけど。サイドが読めないからわからないけど。あそこにでっかいっすよ。男湯って書いてある。大感謝って書いてある。タイガース。なぜかパンダ。防災ジャパンか。なんだ。そんなパンダがいるの。あ、これやっぱクレット島にあったやつじゃない。
こんなのもあるんだ。これめちゃくちゃ日本で人気出ると思うけど、これゾウだ。ね、あれ豚だな、ゾウじゃない。そこはゾウでしょ。やっぱね、よその国の人に何が受けるかっていうのはね、よその人との接触がないとわからないです。こっちが求めてるのゾウだから。これちょっと一見可愛いけど、ジャックバーツだし、ちょっとで、プリントがちょっとチャチでしょ。評論家みたいな。じゃあ、ここも入ってみます。あれ木がないです。あれ 36.1 ちょっと低い。そう、前もあったけど、このお店ちょっとデザインがね。この色合いは日本で受けますよ。うん、いい色だと思う。あんまり変わり映えしないかな。真ん中のは、ね、よく売るものが変わるんですね。今日は苦痛ですね。コロナの影響で死んでたけど、ちょっとお客さん増えましたね。この本屋さん変わらないの？前から本屋だ。うん、なんか今は飲食もできるようになったから、ちょっと人が増えましたね。よかったです。
僕もあの外食、外であの飲食できないときは、うん、ガラガラだったので。2階に来ました。お手洗いがあるので。そう。外はね、お金取るけど、ここね、無料。あ、でもここは全部閉まってるんだ、やっぱり。じゃあ、ちょっと行ってきます。はい、終わりました。そしてね、ここね、あのね、椅子があるんですね。それで休憩できる。ちょっと今女の子たちがなんか撮影してる。ちょっと履けます。はい。そう、ここエアコン効いてるし、人少なくていいし、椅子あるし、トイレあるし、コンビニあるし。私からすると最高の休憩場所で。さっきのジーンズをカバンに入れました。じゃあ今度は反時計回りに回って出口から出るからな。ここじゃないよね。もっと向こうだ。あ、そこからも出られるか。こっちから出よう。本当は中通った方が涼しいんですが。もう一回通ったので。あら、ここにもなんかお店が出てるの。何これ。楽器？こっちがの出口の方なので、ちょっと反時計回りの回り、今日なんかね、昼間同僚と食事してたんですけど、久しぶりにやって、なんか靴下を1週間に1回か2回しか履かない。そして1ヶ月に多分3万歩ぐらいしか歩いてないんじゃないかと話してました。私は頑張って歩いてる。あれ、伊之助だ。伊之助のお面が出ましょうみたいな感じかな。ああ、重い。ただでさえ重いのにジーンズを3つ入れたらもっと重い。私の手が切れそうだ。うん、丈夫なバッグを買ってよかった、よかった。
日の当たらない。この辺から出てきたかな。このお店がなんか見えてたもん、ね。ここら辺から出てきた。これ何？こんばんは。ここなプレス。ココナッツ何か入れないと全然味しないから。あれなんだろう。ケバブだな。タコス食べるな。あら、こんなバスが。そうそう、トイレね、こんな感じ。どこなんか値段書いてあった気がするんだけど。え、そのまま入れんのか。ここで食べ物だの買ったこと、うずらの卵みたいな。あれ、あれじゃない。あれ、うまい。ポキバーか。みんなおきいで終わらない。ポップシップって言ってた。ほら、ドンキーの中。あら、なんかクリーム入りスイカジュースになって。初めて見た。なんだこれ、うん、なかなか。1個3バーツって感じだ。すごいな。これは高カロリーだな。そしてパンダだな。あれ？あ、あそこが曲がれる。ちょっと暑いのでワープしますか。中を通って日が当たらない方へ行きますか。あそこを通る。あれ、こんな店なかった。こんなのもなかった。フレット島にあるなんだ、こんなお店もなかったぞ。標本屋さん結構するな。私のジーンズ3着で1000バーツだから、この虫2匹と一緒の価値なの。本当？本当ですか。捕まえに行く。
あ、やっぱちょっとお店増えてるな。みんな帰ってきたな。私相当ちゃんと尺一番歩いてる。その遅刻がパンパンになるといいな。あれ、こんなお店も前なかった。天然石屋さん。チャンタブリーだったかな。タイの東側にカンボジアあたりにあるところで、あそこは剣まで有名で、でもこれイスラム系の人だからまた違うルートかな。ちょっとピカってますね。ペリドットかな。アクアマリン。うん、こんなお店もなかったで。うん、なんかみんな増えてるな。戻ってきた。あ、こっちの辺はこういった貴金属にはならないけど、ギリ貴金属っぽいようなものをお店だった。天然石屋さん。ちょっとガラクタです。そんな高くないな。だから宝石ではない感じ、ギリ。でも向こうの方はでっかいから3000バーツとか4000バーツ、うん、中に入ってみるもんですね。よし、大通り出てきた。ちょあ、モノモンだ。150バーツか。結構するな。キューバーボイアスさん。
スイカジュース50%高い。女性ものです。あっちになんかね、日本語で書いてあるお店っていうお店がある。コーヒーショップですね。名前はお店カフェ。ショップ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 カフェか。カフェはそのまま英語だ。なんかあそこにも謎謎の日本語が。タイ日本語って書いてある。佐川タイって書いてある。ただのおしゃれか。違う、これか。なんか佐川何、佐川急便なんか提携してるの。あ、かわいいな、あのひよこ。よいしょ。あ、あれ、かわいい。なんか飾ってるのか売り物なのかがわからない。オリジナルのドラゴン。また謎に本トップシークレット信じられない。続くがない。ネクストだったよ。ネクストだけど続くがない。大阪って書いてある。謎の本。
ああ、賑やかしい。最初来た時は閑散としてたのに。じゃあ出ますか。あれ？どうやって出る？こっちか。違うところに出てきてしまったけど、どこなんだろう。ああ、そういうこと。あそこの陸橋から渡ればいいんだな。なんだこれは。ああ、さっき洋服売ってたところはこっちですね。タトゥーのシール。今日も目的のものを買ったし。よかったよかった。これおじゃる丸で、前はなんか勝手が分からなくて、欲しいものを見つけられなかったし、見つけても買いにくかったけど、今は何でも買えるようになったし。これなんで3本線があるんだろう。こっち側は 1,2,3,4,5 車線でしょ。反対側は3車線が2本ある。第1キロ、あ、BTS かな、これ。あ、私がさっき来たのは、あの、人がいっぱいいるところです。そう、その対面のここ。ここから乗れますね。そして、セブンが。恐ろしいな、セブン。バス停の近くね、セブンがあるんですよ。狙ってるかも。77番の。じゃあ今回これで終わりです。ありがとうございました。はい、そうだと思ってよく考えたらズボンをお見せしてなくって、黒いやつを買ってですね、こっちがあのスリムになってるやつで、こっちは青いのですね、今履いてるようなやつなんですが、こっちもここがスリムになっている感じのもので、でこれはストレートですね。こんなの買ってきました。でね元の値段が、36、めちゃくちゃ太ってるな。450バーツなんですね。36インチだからね。
これ90センチぐらいあるの、ちょっと大きいんですけどね、それ。まあ、ちょっとゆとりを持って、はい。ベルトしますので。で、これもともと450バーツで、これスリムって書いてあって、これも36の、なんかお店の人が36がいいっていう。でも全部試着してるんですね。ちょっとゆるゆるですが、はい。で、450、これ同じで、これ250で、250も値段下げられないって言うけど、これ3つ買うんだったって、もうとりあえず1000バーツにしてもらいました。はい、こんな感じですね。はい。はい、今回はこのバンコクのこっちの上の方ですね、北側の、そう、ここも書いてますね、チャトチャック市場というところに行ってきました。うん。ここはね、もう前他の動画でも紹介しているんですけども、結構いろいろなものが売っていて楽しいところです。はい。